学校。ケンマ。クロ。じゃあ。またね、翔陽。勝手にフラフラすんな。ごめん。知らない土地なんだから気をつけろ。君らの言うヒョロヒョロのチビとは、俺たちネコマの背骨で脳で心臓です。しなやか。クロ、今のやめない？なんか恥ずかしい。いいじゃねえか、雰囲気雰囲気。自分らへの暗示みたいなもんだ。ということで、遊び相手は年も家も近いクロだけ。スポーツは特に好きじゃないけど、バレーボールは昔から触ってた。中学はクロに言われて。やめんなよ、お前は鋭い観察眼を持ってるし、今の 1,2 年はお前の凄さを分かっている。お前は絶対にチームを強くする。ドバ投げ。さすがだな。大好き、クロさん。バレーいつからやってるんですか？誰に教わったんですか？センターいつからやってますか？自然訓練自分で考えたんですか？練習したんですか？壁クロ、今の何？一人時間さ。昨日テレビの試合でやってんの見た。こうジャンプすると見せかけて、一回止まってブロックにフェイントかけてから打つ。何それ、よくわかんない。テレビで試合見るたび新しい技やろうとすんのやめてよ。何言ってんだ。今からたくさん練習してな、他の奴らにできないことを俺たちが一番できるようになるんだ。今使えない攻撃技だって今からたくさん練習してれば、高校生くらいにはきっと。ずと油リエーフみたいなめちゃくちゃには。俺はカラスノのセッターじゃないし、でも多分リエーフの方がもっと下手。どうしてっかなあいつら。よし。おはよう。モテモテだな、ケンマ。どうだい。何が？リエーフ見てると面白いよね。クロは外野から見てるだけだから。その敵まだ倒せないのか？うん、こいつの攻撃強くてすぐやられる。しかして東京タワー？あれは普通の鉄塔だね。なんなの？いつも新しいね。もしチビちゃんがうちにいたら、お前ももうちょいやる気出すのかね。翔陽と一緒のチームは無理。え？なんで？じゃあチビちゃんが敵として練習相手にいてくれたら、お前もちゃんとやる気出すのか？ペナルティをこなす姿に異様な貫禄。前回の遠征も含めて他の何倍もペナルティやってるからね。はいはい、すいませんでした。僕とうるせえな。緊張してんの？はあ、当然だろ、相手が相手だぞ。